背景です。今回は元西武の助っ人、この投手 MLB で超無双するということでですね、今回は元ライオンズのある外国人選手について話していきたいと思います。ぜひ最後までご覧ください。それではリード・ギャレットが良すぎる件ということで話していきたいと思います。昔ねライオンズにいたリード・ギャレット投手なんですけれども、MLB の方でね今素晴らしい成績を残しているということになっております。まずはねその MLB でのここまでの成績っていうところを見ていきたいと思います。2登板で 5.1 イニング、防御率 0.00、 9奪三振、フォアボールが2個、 KBB4.50 の WHIP 0.94 ということでですね、この成績だけを見ても分かる通り素晴らしい成績を残しております。ギャレット投手なんですけれども、2020年から21年までの2年間ライオンズでプレーをしていました。で、その後はですね、ニューヨークメッツに移籍をしまして、で、今はね、そのニューヨークメッツの、メジャーの方で投げているということになっております。本当にね、素晴らしいパフォーマンスを見せているというところで、もちろんね、この成績っていうところ、まだね、2試合だけなので、なんとも言えない部分ではあるんですが、しっかりとね、0.00、5.1 イニングで 0.00 ということですし、平均球速の方もね、154キロほどということで、非常にね、球が速い。もともと日本にいた時もね、球は速かったですけれども、今もね、そこは健在ということなんですよね。で、やっぱり、球速ももちろんそうなんですけど、すごいところは奪三振率ですよね。5.1 イニングで9奪三振ということで、奪三振率は9位の 15.19 ということでね、非常に高い数値をマークしているということになっております。制球はね、もともと若干課題があるピッチャーではありますが、そんなにね、めちゃめちゃフォアボールも出しているというわけではないですし、KBB の方も 4.50 ということですよね。で、日本でもね、もちろん160キロはね、こう計測してたりとか、安定して、ね、150キロ以上のボールを投げていたりだとか、そのポテンシャルの高さっていうところはね、もともとありましたけれども、ついにね、それが開花したと言っても過言ではないのかなというところですよね。ちょっとね、日本ではね、いろいろとこう家族とね、コロナ禍っていうところもあって、離れて暮らさないといけなかった。それが結構ね、本人的には精神的に辛い部分があって、もちろんね、素晴らしい活躍はしてくれたんだけれども、ちょっとね、そういった部分でメンタル的に難しいところがあったのかなと。それでね、退団になってしまったということだったんですが、非常にね、ジェントルマンだったなっていうイメージもありますし、真面目な性格だったというイメージがね、すごい僕の中ではあります。なのでね、本当にこうやって、ライオンズをから、メジャーに移籍したってなっても活躍してくれてるっていうのはね、すごい嬉しいかなというふうにも思いますね。実際にライオンズの時もね、それなりに三振は取れていたところはあって、確か奪三振率はね、1年目が8点台、2年目が9点台とかだったかな。そんぐらいだったので、それなりに三振を奪えてはいたんですが、ちょっとね、この 15.19 っていうところはね、桁違いというか、素晴らしい活躍だなというところですよね。今年ね、どれだけやっぱ1年間メジャーでできるのかっていうところはね、注目していきたい部分かなと思いますし、この活躍を見てね、結構ライオンズファンの中ではね、なんで放出したんだみたいなね、話も出てはいますけれども、当時の状況を考えたらね、そこは仕方ない部分なのかなというふうには思いますし、ライオンズでのね、経験だったりとかが、今の彼の活躍ってところに来ていたらね、すごい嬉しいんじゃないかなというふうに思います。今後もね、ギャレット投手の活躍っていうところ、注目して見ていきましょう。以上です。はい、今日も最後までご視聴いただきありがとうございました。今後も埼玉西武ライオンズの最新情報や考察、解説をお話していきます。少しでも動画がいいと思ったら、グッドボタン、チャンネル登録の方よろしくお願いいたします。Twitter も毎日更新しておりますので、概要欄の方からチェックしてみてください。ありがとうございます。